これは大徳寺の塔頭ですね。今度は大梅園に行っています。大梅園の場合が特別公開中ですね。織田信長が創建した織田信秀の菩提寺である大梅園の野菜館。見事だな、これまた見事ですね。蒲生氏郷公墓地、小早川高景公墓地。ああすごいね、いいね。これは今日また光が苔に照らしてなかなか深い陰影を作ってますね。これは素晴らしいわ。大梅園、これは素晴らしいな。